けて帰ってくださいね。ありがとう。はい、それでは皆さん、本日踊っていただいたお友達の踊りはいかがでしたか？ありがとうございます。元気いっぱいで、とっても可愛らしかったですよね。そして本日参加していただいたお友達のお父さん、お母さん、ご自身のカメラでお友達のことを収めることができましたか？本日踊っていただいたこちらのベキナーソング、とっても簡単な振り付けになっております。ご自宅に戻られた際にも動画などを見返して、また何度でもこのベキナーソングを踊っていただければ嬉しいです。そしてこのベキナーソングの月というのは、なるなるは植物の葉っぱという意味です。葉っぱで編んだ網でお魚を取って食べるということから、このベキナーソングという名前が付けられました。そして振り付けの途中には、このように手をひっくり返して口に運ぶという振り付けがございます。こちらはですね、葉っぱでくるんだお魚を蒸して食べるという意味だそうですよ。また次意味を考えながら踊ってみたら、さらに楽しくなるかもしれません。ですので、こちらのステージで何度でも踊っていただければ嬉しいです。そして今回参加できなかったお友達もいらっしゃると思います。ですが、本日はなんともう一度チャンスがございます。この後20時30分からのミラートテクニシャンステージでも、このベキナーソングの体験コーナーがございますので、2回目のショーはぜひ参加してみてくださいね。それでは、そろそろポリネシアンショーの後半の方に移らせていただきたいと思います。引き続きお楽しみください。